ピアノを担当している竹本教授です。今日は来年度の新規授業、偉大な歴史的ピアニストたちと奏法と解釈という授業についてお話ししたいと思います。今年でピアノが発明されて、300年ほど、もう少し経ってますけども、その中で、まず100年ぐらいはピアノの発達というのがなかったんですね。で、100年経った頃にベートーベンが現れてピアノが改良されました。改良というのは楽器がいろいろな機能ができるようになったということです。それによって新しい曲がたくさん作られていったわけですが、さらにその100年後、1900年頃に今、私たちが弾いているピアノのテクニックというのが完成されたわけです。で、この授業ではその完成された20世紀の偉大なピアニストたちがどのように、弾くということ、それから曲を解釈しているかということを探っていきたいと思います。で、これはただ鑑賞するだけではなくて、皆さんがピアノを練習するときにいろいろなリズム練習とか分解練習とかすると思うんですけども、それに役立てるために偉大なピアニストたちの、奏法というのを見ていきたいと思います。たくさんのピアニストが登場してきますので、ピアノ弾く方はもちろん参加していただきたいと思いますが、ピアノを聴くのが好き、なんかピアノにちょっと関心があるというピアノ愛好家の方々にも楽しんでいただける授業かと思います。ぜひご参加いただきたいと思います。よろしくお願いいたします。